こんちは。4G お守りスナイプチャレンジやっていきます。有用なお守りを狙って当てに行く手法、スナイプ。このやり方を学び、実際にやってみる企画です。MH4G は乱数調整で目当てのお守りが入手可能だ。だいぶざっくり言ったけどな。いろいろと複雑な仕様の理解や手順が必要だから、この機にやってみることにしたよ。今回はスナイプを初めて成功させて、ある程度安定させるところまでをお届けしますよ。お守りスナイプは1回で終わることはまずないので、がっつりした周回は別途動画にするかもしれません。で、我々の狙いはズバリ通撃のお守りだ。今のとこれ以外をスナイプするつもりはないかな。というより、通撃以外を狙えるレベルにない。ほんと複雑なんだよスナイプって。まあ、通撃は圧倒的に需要が高いので、成果が出れば非常に大きな意味がありますからね。ということで早速やっていきましょう。初のスナイプ作業、どうなるでしょうか。ワクワクするね。レッツラゴー。じゃあまず、そもそもスナイプとは何なのか、これを紐解いていこう。ゲームにはいろいろランダム要素がありますよね。4G で言えば、発掘とお守りの性能が代表格。乱数調整を利用して特定の性能を当てに行くこと。これをスナイプと呼んでます。狙い撃つからスナイプでいいんだよね。別の深い意味があったらすまん。ゲームのランダム要素ってのは完全な乱数じゃないんだ。特定の法則で決まる疑似乱数になってる。つまり、特定の法則さえ分かれば、調整によってランダム要素をランダムじゃなくせるんですね。なんか途端に複雑回帰になってきましたが、我々も専門家じゃないんであしからず。お守りとかは性能の工程がランダム要素だからな。調整する意味が大きいってのはなんとなくわかるね。一応、疑似乱数について補足しとく。スナイプに直接関係ないから不要なら飛ばしてね。我々も頭の中を整理しておきましょう。乱数と疑似乱数の違いをざっくり整理します。まずは疑似でない乱数からです。申請乱数というみたいですね。掘ったお守りを鑑定してどんな誤石になるか、それを例に説明するね。当然、試行回数が何回だろうが全て結果はランダムだ。狙いの性能を引くのはものすごく難しいわけだね。感覚的にもこうなってますよね。だからガチャとかって表現してます。つまり、乱数ってのはマジのランダムなんですね。毎回抽選して、いずれ確率に収束する。当然、結果を予測したり操作することは絶対にできない。だからこその面白さもあるけど。でもね、ゲームでは完全な乱数ってのは作れないんだって。プログラムは決められた動きしかできないからとか。この辺はそういうものという認識で OK。我々もそうですから。じゃあゲームではどうやってランダム要素を表すかというと、ここで疑似乱数が出てくるんですね。疑似乱数は結果があらかじめ決まっている。ランダムっぽく見せてるだけなんだね。パターンが多くて変動がものすごく大きいから、実際、普通にプレイしているとランダムにしか感じない。つまりパターンと変動の方法さえ分かれば、疑似乱数は乱数と違い、再現可能になるんですね。事前に通撃が出るパターンを特定し、そこを狙って乱数を変動させる行為がスナイプです。この辺もざっくり理解で OK。大事なのはスナイプを成功させることだからね。これだけを聞くとものすごく効率的。普通のプレイしている側から反発も出てくるよな。乱数調整の是非論ってのは昔からありました。2010年代の初めが特に活発だったと記憶してます。その議論はここでは触れないとして、4G に限った話をしますね。発掘武器とお守りは6万5000通りも存在するんだ。多い少ないの感覚は各自違うだろうけど。ただ、乱数ってのは変動要素も多いから、6万5000分の1を狙うのはそもそもかなり難しい。有志の情報や外部ソフトを使うんですが、最後に調整するのは人間ですからね。調整はツールの理解と活用、そしてゲーム機の操作技術が必要になってきます。この難しさはゲームによって違うんだけど、少なくとも 4G のは複雑で難しいと思う。で、肝心の狙える5石の性能なんだが、これも実は完全に特定できるわけじゃないんだ。スナイプできるのは第一スキルの種類のみ。逆に言えば、それ以外はそもそも特定自体できません。ポイントとスロットのつきやすさは上げられるんですが、第2スキルそのものはランダムです。右上のは実際スナイプの成功で出てきた5石目。通撃450スロ0とダメダメ。つまり、スナイプ成功ってのはあくまでスタートなのさ。ここから何度も成功させる周回が必要になる。先ほど疑似乱数は再現可能と言いましたが、スナイプは一部再現可能ってのが正確でしょうか。これは決して魔法の手法ではないんです。誰でもすぐ神オマが手に入るものではない。4G のパターンと再現方法の理解、そして実行、何より多くの試行回数が必要になる。もちろん、第一スキルが固まる分効率的だが、やってみてこれがズルだとはとても思えなかったな。ベースのハードルがかなり高いですからね。スナイプにはスナイプの面倒くささがあります。ということでスナイプとは何かの説明でした。
長い割に終始ざっくりですみません。まあ、魔法じゃないってのが伝わればいいよ。チャレンジできる環境に感謝。よーし、ではゲーム画面を映しながら行こう。開始前にやっておくことがいくつかある。まずはハンターの装備をすべて外して武器を変えます。体験のアイアンソードが定番。その他は防具、5石をすべて外します。5石を外し忘れがちなので注意。で、アイテムポーチには納品用素材を入れておく。乱数調整の後、クエストを1回クリアするからね。そしてお供を連れて行かない設定にして、メインお供の装備をすべて外そう。我々は念のため、サブの装備も外してます。これが影響するかは不明。ここまでやったらゲームをセーブします。場所は必ず品戸村で。あと準備しておくのは、対応する5石3つだ。これは光るお守りか古びたお守り由来のもの。我々は今回、ヒカオマ由来のものを3つ利用する。ごちゃ混ぜにするとダメだから注意だ。効率は変わりませんが、パターンが違ってきます。我々が参考にしたものがヒカオマだったのでこちらを利用。また、これらを錬金で素早く選択する操作も、少し練習しておいた方がいいです。これ、結構スピード勝負なんだよね。これを機に、手持ちの馬を整理するといいかも。錬金に必要な結晶系は、1回分あれば OK だ。他に必要なのは、設定を2つオフにすることですね。まずゲーム側で拡張スラパを使用しないにします。これはタイトルからも設定可能。どちらで行っても構わないぞ。そして 3DS の無線通信をオフにしよう。これは本体ホーム画面から設定できるぞ。これ結構見落としがちです。ちゃんとチェックしておきましょうね。ゲーム機とソフトで必ず準備するものは以上。ここまでは難しくないですね。錬金の依頼操作が一番重要かも。他のことやりつつの操作になるからね。さて、この次からはいよいよゲーム外での話が出てくる。一気にややこしくなってくるぜ。はい、ということでツールの準備のお時間です。大きく分けて3種類必要。まずこちらのタイマーツール。これは正確に時間が測れれば何でもいいです。よく使われてるのはおっさんタイマーだ。スナイプ用に設計されてるから、基本これを使おう。ちなみに、概要欄で直輪はよろしくないっぽいから、ツール類のダウンロードは各自検索でお願いしたい。パッと見では使い方がよくわからないと思いますが、やってれば自然に使えるようになります。2つ目は乱数表ですね。どのお守り由来の5石を使うかで分かれます。これはさっき乱数の項目で言ってたパターンというやつ。ゲーム内のお守りはこの通り第1スキルが決まってる。真ん中、色をつけたところに通撃とあるよね。ここを狙い撃つ感じだ。これもこれだけでは何のこっちゃですが、やってればわかるので問題ありません。で、3つ目がこのテーブル情報なんですが、これが初心者にはつまずきポイントになりますね。これは何かというと、狙い撃ちの手順書。この情報に従って乱数調整をするものだね。具体的には 3DS の日時をいつにするとか、そういう情報がまとまってるんだが。厄介なのがこのテーブル情報、何種類もあるんです。狙うスキルのほか、環境によっても変わります。普通の 3DS なのかニューなのか、パケ版か DL 版か、人によってテーブル情報が違うんですよね。これは各自で地道に検索して見つけるしかない。乱数表みたくわかりやすくまとまってないんだよね。上記はニュー 3DSLL プラス DL 版の組み合わせで通撃を狙うもの。同じ環境の人ならそのまま使えるよ。多分準備で一番苦労するのはここだと思います。我々も相当うろうろしました。ですが、中にはしっかりまとめてくれてる有志の方も、見つけたら感謝を忘れないようにしましょう。ということで、これでゲーム外の準備も完了。ざっくりとだがこんな流れで進んでいくぞ。まずテーブル情報に書かれた呪文を参考に、セットアップや手順を確認する。それをもとにタイマーに必要な設定を入力しまして、これを起動しながらスナイプ作業をします。で、得られた結果を乱数表と照らして、理想スキルとのズレを確認していきます。微調整で済むのか、根本的に誤ってるか、この辺も人によって微妙に変わるよ。これだけ説明しても何が何やらだな。これ以上はやりながら説明しよう。ですね、ずっと座学しててもしゃあないですし。では、実践編参ります。ではいよいよスナイプを実行していこう。まず乱数表で目標を確認しておく。こちらはヒカオマのみに対応したものです。先ほども言いましたが、左半分が錬金で出てくるフルオマの情報、そして右側が肝心のフルオマ情報ですね。それぞれ何個出るか、第1スキルが何かが書いてある。これはわかりやすい。よくわからんのが判定値の列だが、これは大きいほど強くなりやすいらしい。最大は99で大きいほどよく、ポイントやスロット数が多くなりやすいそうです。とにかく、第1スキル通撃で、判定値99のものをスナイプするのがいいと理解すれば OK。で、中央に3行、色をつけてるよね。
これらはすべて判定値99の通撃になってる。さらにこの3つ、シークエンスの数字が連続してる。シークエンスってのは出現タイミングみたいなもんだ。シークエンスはだいたい 0.1 秒で4変動します。めっちゃ早いですよね。スナイプってのはこの特定シークエンスに当てに行く作業ですが、どんなに慎重にやってもズレは生じます。だから目当てのお守りが連続してた方がいいわけ。なんとなく伝わると思うけど。これは最大でも3連続。つまり上の黄色部分が最高の的だね。もう一つ、一番左のテーブル列に3と書いてありますが、これはテーブルの番号を示してます。テーブルはシークエンスが詰まった箱みたいなものでしょうか。全部で17個存在しています。テーブルによって狙える第1スキルが変わる。ピカオマで通撃を狙うならテーブル3になるよ。乱数調整が完璧なら自動的にテーブルも合わせられるが、まずは目的のテーブルに入ることから始まるかな。テーブルに入ることを突入と言ったりします。これは後で触れますね。はい、では呪文、もといテーブル情報について、詳しく見ていきましょう。ざっくり分けて上半分が前提条件ね。狙いの乱数と各種設定項目をまとめてる。準備の項目で言ったが、これは New3DSLL と DL 版。組み合わせにより変わるから注意ね。一番上に目標テーブルとシークエンスが記載されてますね。先ほど乱数表で見たものです。で、操作とあるのがスナイプ作業の内容。これを再現すれば、理論上は成功します。数字が書いてあるのは秒数だね。起動から何秒後に特定の操作をしろってこと。これを管理するのがタイマーツールだ。小数点もあるから、ツールなしの実行は不可能。キャラ決定前操作は文字通りの内容です。タイトル画面で特定の動作が必要。この場合はカーソルを上下に11セット動かします。口に出して数えないとよくずれます。いよいよ儀式めいてきたね。どっからこんな方法が編み出されるんだよ。これぞまさに乱数調整って感じの動きだ。ゲーム好きならピンとくる人多いんじゃないか。これが乱数を消費してんでしょうね多分。もちろん余計な動作は許されません。そして一番下にあるのがテーブルの特定情報。正しいテーブルに突入できたかの判別方法になってます。ロードは文字通りロード画面の映像のこと。ロード中のグラフィックは毎回変わる。これも乱数で決まってるんだ。正しいテーブルなら必ず一定になるわけ。その他、緊急はそれぞれの緊急クエスト名。食事は新鮮を1、極上を2で表しています。ゲーム開始後はこれらを参照してテーブルを確認しますが、実はこれらの情報を全部使うわけじゃないんですよね。目的のテーブルでも一部一致しない情報があるのよ。この辺、理屈はよくわからんのだが。我々が成功した際、ロード画面は情報通りだったが、緊急クエのラインナップは全然違ってたからね。重要なのは突入が成功しているかどうかです。上記の情報と一致しているかではない。ここは乱数表まで見て決めていくしかないですね。自分の場合はこの情報を見ればテーブル確認ができると。1回でも突入に成功すれば色々と絞れてくるんだけど、それまでが大変なんだよね。それじゃあ最後、タイマーの設定に行こう。これはテーブル情報を元に入力する。まず真ん中にある2つの目標ですね。左はキャラ決定、右は錬金依頼確定のタイミングです。これが基本の秒数になります。やりながら微調整しますが、まず情報通りに入力。左下の依頼方法はゲーム開始時の操作。即ダッシュか15秒前ダッシュを選択する。これはタイマーをいつからカウントするかの違いだ。我々は即ダッシュを選んで最後まで変えなかった。我々もまだ始めたばかりでよくわからん機能が多いです。ここはやりながら調整していく部分ですね。一番上のタイマー種類とカウント音も似たようなもの。どうやって秒数を測るかの設定ですね。ここも同時スタートから変えなかったな。カウント音もありで固定してた。カウント音は多分あった方がいいと思うけどね。結局、ボタンを正確に押せるかの勝負だから。で、右下のユータ補正ですが、これがまた重要ながら分かりづらい要素です。品戸村は走り回る子供と団長の位置が変化します。これも乱数に影響するんですね。これらはいくつかパターンがあってね。パターンによってタイマーの秒数の補正が必要になる。個人差があるから自分で見つけて入力するしかない。個人差多いな、この作業。突入が成功しても結果がずれる場合があるんですが、それをここで補正する感じです。我々もここを使うまでにはだいぶかかりました。適した補正を見つけるまで地道な作業が必要です。もちろん最初はここは空欄だよ。やるまでは補正もクソもないからね。何度かやってみて自分に必要な補正を見つけて、それを入力して初めてタイマー完成だ。目標タイムも微調整が必要ですから、最初はとにかくタイマー完成を目指すことになります。ここまでのハードルが最も高いです。逆にここさえ乗り越えれば、あとは繰り返すだけ。多分早くても3、4時間はかかると思う。運が良ければ1時間で済んじゃいそうだけど。ということで、これでようやくツールの準備が完了。ここから先は作業映像でお届けしよう。
最初の挑戦から徐々に精度を高めていきます。補正の経緯も含めてお伝えできればと。まずはテーブル情報をもとに本体の日時を設定。2040年5月1日、20時0分ちょうどですね。とんでもない時間だがツッコミは不要だ。ゲームプレイには割り切りが必要。タイマーは20時0分に設定したと同時にスタートする。DS の下画面から指を離すのと同時に F1 を離す。タイマー側、スタート時のミキーを離すと動作します。よく考えられて設定されてます。スタート後はすぐホーム画面に戻りますが、ロードが長いので映像を数秒カットしてます。戻ったらすぐ 4G を起動するんだが、ここ 3DS がかなり重くなるから操作ミスに注意ね。起動したらメニュー画面に行くまで家を連打。うっかりコンティニューまで選ばないようにね。ここは余裕があるので急ぐ必要はなし、メニュー画面で対応した儀式を行いましょう。今回は十字キー上下22回、11セット分ですね。下画面で先ほどお見せした儀式をしてます。儀式が完了したらコンティニューからキャラを選ぶ。はい、家の選択画面まで進もう。ここではいを押すタイミングがキャラ決定時間だ。20時00分の 67.065 秒後に押すものだね。タイマーのカウント音をありにしていると、このように近づいた時教えてくれます。10秒前で1回、3秒前から毎秒カウントされます。すごくわかりやすい。針が真上に来たと同時に A ボタンでキャラ選択。タイマー側は F2 を押すと左側が止まるぞ。ここでロード画面が表示。今回は波見えてるから海だね。テーブル情報は陸だったので不一致ですね。多分失敗。初回なのでこのまま通します。急いで錬金依頼をします。ここの操作は結構猶予が少なめだ。準備編で5隻整理って言ったのはこれが理由。タイマー右の針が真上に来たと同時に依頼決定。このタイミングで5隻の性能が確定する。今回は突入が 0.109 秒と、依頼確定が 0.044 秒のズレでしたね。当然、これはずれればずれるほど成功しません。ただ、ズレの大小はあんまり意識しなくていいと思います。ずれたら目標タイムを変えればいいだけだからね。例えば 0.1 秒遅くて成功したなら、そこに合わせればいい。重要なのはずれる時間の安定度。毎回このくらいずれる方が成功しやすいと思う。我々の操作では主に後ろにずれちゃうことが多くて、それを前提に調整を進めていってました。そんなこんなで乱数調整は終わって、クエストクリアをしていますね。これは単に錬金を進めるためのもの。依頼した後の操作とかは自由だよ。で、戻ったらいよいよ5隻をチェックする。ここと乱数表をにらめっこしてく感じだ。今回は不良マニの噴火1。第1スキルは号令、運気、剥ぎ取りですね。残念ながらテーブル3にこの組み合わせは存在しません。やはり突入からミスってました。おそらくキャラ決定のズレが原因だね。次は突入タイミングに注意しよう。こんな感じで最初はテーブルに入ることすら安定しない。何度も繰り返して探るしかないぞ。では、初めてテーブル3に突入できたテイクを見ていきましょう。キャラ選択からです。気持ちさっきより早めに選択するイメージだ。どちらかというと突入タイミングの方が難しい。これは単に前回の挑戦から時間が空くから、最初のうちは経験値が少ないからな。0.061 秒の後ろずれ。まあ、さっきよりはマシか。しかしロード画面は陸となりました。テーブル情報と一致しています。この画面は陸とカゴとかって表記される。5は荷車の数だな。初めて陸を見たからやや緊張している。錬金依頼にすんなよ私。と、意気込む時ほどうまくいかないものです。案の定かなりもたついてます。なんとか間に合いました。さてズレは。おお、0.004 秒だって。ほぼジャスト。テーブル情報通りならかなりいい結果になりそうだが、早速5隻をチェックしてみよう。結果はフルに風1。第1が氷属性攻撃、水属性攻撃、抜刀元気でした。これを乱数表で検索します。とりあえず左端のスキル名で。あ、シークエンス1102と一致してる。間違いない、ここを引き当てたんだ。これでテーブル3に無事入れてることも確定した。かなり安心。さて、そうしたらあとは目標シークエンスとのズレを考えます。狙いは1145から1147なので、だいたい40の差。ちょうど1秒で40シークエンスほど動くそうなので、もうちょい遅く依頼すれば良さそうですね。ズレの平均値を取ると 1.15 秒後ろ倒しになる。そうすると、タイマーの設定は 93.65 秒くらいか。だが、今回はそもそもタイマーのズレが 0.004 秒。これはぶっちゃけかなり上振れてるよな。先ほども言いましたが、我々はだいたい 0.05 秒ずれます。繰り返すならそこに落ち着いてくるはず。そこで、調整後の理論値から 0.5 秒ほどさらに前に調整し、錬金依頼を 93.15 秒で設定してみようと考えました。これでしばらく回してみて、またズレを調整して、どんどん目標に近づけていく感じだ。
さらっと言ったけど、なかなか落ち着く数字は見つからない。タイマーを止める時間がまずずれるから。最適な理論値とどんなに上手い人が作業しても、毎回スナイプが成功することはないですね。さあ、というわけでここからは安定化の作業です。長い戦いになりますが頑張りましょう。今、後ろの画面では1ずれの1148が出たところだ。めっちゃ惜しい。よーし、この調子で頑張ろう。通撃はすぐそこだ。惜しい結果が続いてます。もうちょっとでいけそうなんですが。さすがに疲れてきた。タイマー通りに押すのも結構神経使うからな。ではまた5席チェックいきます。テーブル3には入れてるはず。あれ、最後通撃です。このパターンは号令、3段強化、肉食、通撃。間違いない、1145に当たったぞ。4時間半もかかったが、ようやく初めての成功だ。達成感すごいぜ。いやー長かったですね。何度もニアミスを繰り返して、だいぶ参ってました。タイマーの調整にユータの補正、試行錯誤の甲斐がありました。成功時のタイマー設定はこうなってた。突入タイムは変更なしだね。依頼タイミングはプラス 0.87 秒。ユータ補正は設定してるけど全然完璧じゃないよ。右とか奥ってのがユータと団長の初期位置です。今回、成功時は右奥にいました。右となってるパターンは乱数がずれてるみたいで、それを試しで入れてた段階ですね。ただこれ、セーフ逆で数字入れてるんだよね。消費が早い分、マイナスで入力が必要なんだが。つまり最初の成功はたまたまです。設定ミスと依頼時のズレが噛み合いました。でも成功は成功です。このデータを取れたことが何より大事。この辺りになるとメモを取りながら回してた。最初から取っとけって話だけどね。そんな極秘メモを特別に公開だ。つっても、我々にしか参考にできないが。テーブル3に入れたかどうか、ロードはどうだったか、その他シークエンスと時間のズレをまとめてましたね。突入の成功は16回中10回で6割ちょいですが、そのうち5回でスナイプが成功しました。最初の成功が5行目の部分ね。そこからなんと3連続で成功した。ここを見るとタイマーズレがかなり少ない。同じシークエンスに行くのは必然だな。議事乱数は再現可能ってのがわかりますね。究極、同じことすればいいんです。途中からはユータ補正も再調整。右奥のパターンは補正をなくしています。成功時は全部右奥だったんだよね。1147だけ確認できてないけど。毎回補正をするのも面倒だから、これを基準にして右パターンだけ補正をかけた。最終的なタイマーはこうなりました。今後はこれで周回する予定。地味に突入タイミングも少し遅らせてます。どうも反応が遅れた時ほど安定したので。まあ、これ使っても全然失敗するけどね。あくまで確率を高めるためのものだ。結局どっちもずらすことになったけど、この程度で済んだのは幸運だったかもな。ここは同じ環境でも個体差が出ますから、このスレが大きめかどうかもわかりませんけどね。で、肝心の5隻の性能ですが、一つだけ強力そうなのが出ています。通撃後貫通強化7スロ3。噛み合いは良さそうだな。でも、我々の装備だと更新はできなかった。一番使うのがシャガルヨイーラだからな。貫通1メインのラー用ならいいのが作れるかも。しにゅってないので何とも言えません。今回の動画は成功までで終わる予定だったので、こういう成果らしいものが出て驚きでした。今後に希望を持てる結果だよな。もっと汎用的な第2スキルがつきますように。はい、ということでスナイプチャレンジでした。予定より長くなった。乱数の説明で時間取りすぎましたね。大して詳しくもないのに。で、やってみた感想なんですが、とにかく最初の数時間が大変でした。正解が人によって微妙に違うってのがね、ハードル高く感じるところだよな。とにかくテーブル突入の安定化が重要。ここさえ超えちゃえば、あとは補正するだけだ。肝心の効率は通常のお守り掘りより高いです。それこそ通撃狙いなら圧倒的。結局欲しいのは通撃6攻撃14スロ3なわけで、ならこれ周回すればいいとなりますね。作業も特に虚無感はないんだよな。やるたび刺激がある。成功率が 100% じゃないが、一方で成功したら通撃確約されてんのが大きいかも。アイテムの消費とかが少ないのもメリットですね。結晶3つずつと肉1個で済みます。気になってる方はそれなりに多いと思うので、チャレンジしてはどうでしょうか。条件に個人差あるのが難しい点だね。今回の動画も同じ環境じゃないとフルで活かせない。幸い、先人の知恵はネットに落ちている。少ないが、探してみる価値はあるぞ。我々はこれも駆使して強馬を狙っていくとします。さらに精度も高めながら。まずは通撃6スロ3からの脱却。これ早く目指しましょう。4G 投稿者としては寂しいもんね。頑張っていこう。ほいじゃ、次の動画で。またね。